事な舞台で僕は最高のパフォーマンスを見せたいと思ってます。今日ここに来てくれた皆さんのためにできることを全てやっていきたい。だけど何をすれば喜んでもらえるのかがいまいちまだ分かってない僕ですけど、せめてここにいる人たちに嫌な思いだけはさせないように、こぎれにしてきました、こぎれにしてきました、派手な衣装作ってきました、赤い蝶ネクタイ買いました、シャワーも浴びてきました、髭も剃ってきました、髭剃り跡赤くならないように化粧水乳液塗りました、せめて見えないところも小切れにしてきました、新しいパンツできました、乳首と腹の毛剃りました、部屋の掃除もしてきました、玄関に塩撒いてきました、いら冷蔵庫のいらないものみんな金にぶち込んできました、いらないアプリ消しました、このハーモニカの綿棒で小切れにしてきました、このマイクも小切れにして帰ります。ありがとうございました。